はい、皆さん、こんばんは。ねえ、今台風来てますね。ざまあみろ。ねえ、日頃の行い悪いやつ、皆洗い流されます。ね。日頃の行い人間性人格を伴えないあなた、反省も見せない。ねえ、さよなら。ねえ、とうとう神様、ね、が、日頃の行いが悪いやつを洗い流しますね。で、ね、なんか起こった人はね、神様を恨むんじゃなくてね、自分自身の行いを、悪かったと反省してくださいね。そしておでこをほぐしてくださいね。最終的にはそこ行きますからね。おでこをほぐさないと抹殺されますよ、神様に。